ちは。今日はバイクの洗車、またちょっと違ったものを使ったバイクの洗車を紹介します。まずね、昨日林道走ったんですけど、昨日ちょっとコンディションが良かったんで、ほぼ汚れてないんですけども、一応こんな感じでエンジン周りが汚れてるんで、大したことないんですけど、これをちょっときれいにしたいと思います。これをきれいにするのに何を使うかというと、これ、見ての通り、エアコン洗浄スプレー、これでこいつでこのエンジンのこのフィンのあたりを掃除します。これ結構よく使えるんですよね。これね、全然バイクじゃなくてもこれ安いしね、結構量も多いんで、もう勝手に綺麗になっちゃうしね、最高。これ最高。じゃあやってみます。でもね、やる前にいつものこのシャワーとこの100均で買った洗車ブラシみたいなトイレブラシね、このブラシと、あと使い古しのこんなスポンジ、あとはこれエアコン洗浄スプレー。一応このプロ仕様って書いてる。仕様っていうのがちょっとね、どんなもんかね。仕様、まず使い方としてはこう振りまくってください。しっかり振って、ちょっと今日気温が低いんで、ちょっとスプレーの勢いが多分あまりないと思います。で、部屋で温めるのもよしですけど、常温で、今日寒いこの常温でいくと、いきますよ。アップでいこうか。はい。じゃあ、エンジンが冷えた状態です。昨日の夜帰って、それからそのままなんで、しっかり振りました。じゃあこのスプレーいきますよ。洗浄スプレー。しょぼい勢いですけど、見ててくださいね。これしょぼい勢いですけど、これが取れちゃうんだよね、汚れが。結構ピンポイントでこのフィンの間掃除できますよ。シュー、ほっといたらこれブチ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 って泡になってね。シュー、シューっと。メインはこのエンジンのこのフィンです。フィン、この隙間、こっちからも行ってみます。こんなもんですね。こうブチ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 なるんですよ。これ軽くこすった方がいいんですけど、こうやってね、軽くね。こんなもんでいいかな。で、あとは流すだけ。ほら、綺麗になったの分かりますか？ちょっと分かんないかな。
ラシの届かないそういうところにちょっと噴射してあげるとね、ざっとこんな感じです。まあ、参考程度に見てくださいね。このステップの汚れ分かりますかね、黒ずんだこの汚れ、これをちょっとスプレーしますよ。これシュー、シューッとスプレー、泡立ちスプレー。ちょっと気温が低いんだよ、ちょっとそれが残念かな。こんな方、これでね、このスポンジでこう軽くこうシコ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 シってやると、はい、じゃあね、綺麗になっちゃうよ。ほらほらほら、見てください、めっちゃ綺麗になったよ。ほらめっちゃ綺麗、わかりますか？こんな綺麗になっちゃった。これでほら、これで寒いけど、これご覧のようにこれ一本で割と綺麗になりました。綺麗になりましたよ。ほらほらほら、すごいですよ。ほら隅々まで綺麗になってるよ。まさにエアコン消臭スプレー、消臭じゃない、エアコン洗浄スプレー、これ使いますよ、マジで。これは買いです。じゃあバイバイ。